暴風雪による被害で運転を見合わせている JR 根室線で、 JR は今朝から帯広–釧路間で代行バスの運行を始めました。代行バスは特急おおぞらが運休している帯広駅と釧路駅の間で、今日から上下線合わせて1日に4便を運行します。暴風雪の影響で根室線の音別と白糠の間では線路を支える路盤が高波で流され、おとといから運転を見合わせています。どうしようかと思いましたよ。本当にどうやって帰ろうかってやっぱりいろいろ考えましたもんね。 JR は今後重機による復旧作業を進め、帰省ラッシュが始まる今月27日までに運転を再開させたいとしています。